そんなまめにリフトコールしないっすよね。でも、あ、本当だ。でも釣れてますね。うん。あ、ハードロッカーでやってるんですね。何の竿でやってるのかなと思った。あ、でもやっぱりそこでしたね今。わーい。はいどうぞどうぞ3馬力で3馬力よし、結構手前でしたね。絶対これそこですね。うわ、うん、そこですね。完璧そこ。ういうん、ああ。全然わかんない。やっとだ。やっと。あれ。おっしゃー。